てやるの？じゃあまた俺ら生まれた時は違いども起こす時は同じ。イエイ。もしあったかいといいな。なんかちょっとぬるいね。ぬるさを感じる。目少ないで安そうな割に絵面にいいところ絶対面白いからねこれ。はいくたびれてんだよお前。多分ね久田さんもいい気は分かるよ。普通に座ってできるんだけど本当にくたびれてんだ。見えるでしょくたびれてるように。疲れ切ってる。はあっつって。そりゃ使い切るわ。先週はさ市のドライブしてさ、今日はさチュドンしてさ、来週スポッチュだもん疲れるよ。そりゃ来週スポッチャどうなるんだよ。誰が死ぬんだよこんな。またチュドンする。スポッチャ死ぬんじゃどうすんだよ。店がいやワンチャン欲しいロディオがあるからやばい。ロデオチド。でも素で欲しいからローラースケート後ろにぶっ倒れるぐらいありそうなんだよ。おーって頭打って止まったんじゃない？高いこれちょっ高い高い。そんな暑い？ちょうどいいかもしそうだね。れない。よいしょ。そいつ自体に追加するから火力上げとく。ちょっと今度効く日本酒はやっぱり温まるわ。はい。これ意外とコスパ良くない？入ってない？結構安い。いいのか。そっか、そんな入ってる。さっきの瓶あるじゃん。あれより全然あった。あれは720。なるほどね。裏放棄しない。日本酒飲みながら10杯なんて取ったのこれ。お前日本酒飲みながらビールだから。最悪。俺らでしょ。ビール飲んで寒くなったら熱かった。フルーツナイフもどきさもう捨てちゃっていいよね。ああいいよいいよ。今回使ってるしもうまた今度買えばいいよ。また買えばいいよね。たまにはこういうのもあるじゃん。さっきチドンとしたとは思えないぐらいの静かさなんだよな。最近の俺はなちょっと災害的に 100% 伸びに来てるからな。今年の面白そうなことを仕向けてさ死にかけるっていうことをしまくってる。あさ黒崎言ったよもんね。精神映画館編あ言ってないね。ポルノ映画館ホモの巣窟っていうのを聞いてさ俺は特攻しに行って潜入してた。そしたらさ普通の映画よりもさみんな節度あって映画見てたの。ただアダルティ要素があるだけで別に。そうで映画の内容の最後の締めくくりがよくわからなかった。俺な消防士あれな俺ちゃんと全部見てたよずっと。全部撮ってたもんね。撮ってたよ俺。テープルして地味に長えの。そうだよね。2、30分で終わんのかなって見てたらさ1時間以上見てたよな。びしょ濡れえびしょ濡れなんだっけ。お前びしょ濡れ美容師でちゃんと覚えろよ。あれだよな火事でさあの男の人誰だってなった後にさなんか消防士の人は嘘をついたんだよね。その一緒に寝てた人っぽいもどきにやってねしたら結局バレたんですよ。でなんだっけ本来の探してた人と友達になってたんで。あそうそう。
結局バレて、で本来の人と2人になって最後消防士の人が「用途には気をつけて」っつって終わった。意味がわからない。まみれなんだけど、さ、飲み物まみれなんだけど、飲み物しかないんだけど。ああ。ねえ。やっぱあれだな、外で飲む日本酒結構おつなもん。何のつまみも今はないけど。それでいいんだよ。しょうがないわ。ちょっとつまむかな。どうなんだろうな、北海道は。あと何件来るかどうか。寒っ。どれ？来んの？来ればいいけど。多分ねだよな。正直来るのは来ない。マジで。それいいな気がする。何もう付き合うのが付き合いきれないって。付き合えよっていう。付き合いきれない。もうダメだあいつ。こっちが使い切り。さすが本当にサイコパスってできるやつ。いや、それはないけどさ、普通に多分ね、休めねえって言ってこれなさそう。ありそうだ。あと金がねえって言うんですよ。金はねえって言ってあいつどんだけ金ねえの毎回。なんだかんだ多分ね、プライベートで使える金に関しては、俺の方が多分使ってる方だと思う。あいつ何に使ってんの？地下愛嬌的にしか。あ地下戻ってきた。僕らだからあいつ。僕らであるペッパーだと。もうね、地下に手出したら帰ってこれない。あ、そういえばこの前ね、この前じゃない、あれか。岸間と会った？違う。稲垣がなんかね、地下井戸に土鍋をあげるんだって言ってた。なんいや、俺さ、言ったじゃん、なんか火曜日にインターンシップ行くって。その時に土鍋持ってくるっていうから、なんでって言ったら、地下アイドルの子にあげるんだって言ってこうやったら自分の土鍋買うな。た。ちょうど昨日届いたとか言ってたし。なんで土鍋？一昨日か。ね。なんで俺もその話の流れわかんない。なんで土鍋な土の？鍋持ってくっていうから、なんでって聞いたらそういう話。違うんで、土鍋っていうのは比喩表現で土鍋の中にさっさと入ってんだよ。こいつのやつでそう重箱みたいなもんで。地下だけにそういうなんか隠語みたいな。ちょっとしたさ、吉野さ、最近のお笑い劇場なんだけどさ、やけにさ、家の中でさ、最近さ、さ、あ、そうそう、あれ、準備しなきゃってさ、僕らって三段銃とかさ、三段銃かさ、何シュットガン探してんのって言ったらさ、ちげえよ、おせちが三段銃だよって言われた。だって、三段銃って聞いたらさ、ショットガンだろ、普通。俺もさ今ね本当ショットガンを思い浮かんだ。でね三段銃？三段銃。なんで探してんの？なんでショットガン探してんの？そろそろ何人親何ウォーキングオブザデッドって思った。やりすぎもう体験だったんだろうなって。三段銃なんだよ。そうウォーキングオブザデッドとかさ、あとさ、バイオの犬撃ってるシーンがさすげえ頭に浮かびまくってさ、ドンキャンってシーンがさずっと浮かびまくってさ、お前一路あがやばかったじゃん。なんかショットガンって思って、なんでショットガン必要なのって三段銃っていうからさ、重箱とか言うと多分さすがに分かるけどさ、三段銃はさすがにさ言わないよね。言わない。三段銃はやばい。えって思うよねマジで。俺結構さっき家じゃばっかり。
とさ割とあれから飲んでいいよ。怖くてね見えないのどんぐらい入ってる。いいよいいよ大丈夫。入ってる自分のもさっきから見えてないからさどんぐらい入ってんだろうな。なんだろう、なんでこのちょうどミスあるの。すげえ配置よくね。多分昨日あたりの親と同じだってそれずらした以外別に何もしてないじゃん。これらを動かせなかったのか。俺それに関してずらしちゃったんだから俺。上だけ動いたから何しようとしてんだろうねマジこれ。今度なんだよ本当にこれ。これは分かんない。これはまだ土台とかにするのかなと思うけど、四角類は。これなんか普通にね、コンテナとしてガラガラ引いて使えそうだし。あれが分かんない。すごい落ち着いたな。ちょどんがあったとは思えない。静かだな。ね。さあ、星ちゃんとクリスマス会するか。お前27来いよだったら次あ？こっちに行こうぜ。 27？27何曜日？水曜？俺もさどうせバイトあるから午前中だけど。どうだったじゃない27予定。水曜か、微妙だな。あまだ大学ある感じ。大学はないよ。あだから俺だって普通に予定ある感じ。めっちゃ早くからバイトがありそう。なんか見えてきてるけど。そうだ。どんぐらいこれ。あ、じゃあ足しとくかちょっと。そしてこれでさ、適当に温めとけばさ、これ外してさ、湯豆腐いけんじゃねえか。で火かけていいよ。これなら俺の分あげる。めっちゃ食ってる。一瞬待って、なんであんななってしまったんだろう本当に。何がいけなかった？なんか間違えた。俺らはいやあれだ俺らは間違ってなかった。あいつが単に大学生活でなんか成功させようとして失敗して反対。でもさ、ほら高3あたりがおかしかったじゃん。やっぱ風間飯事件。やばい。あ、やべえ言ってないよね。俺らさ、俺と星野でさ、風間メッシュさ、アンリミテッドっぽく作ったんだよね。見てないもんね。いいじゃないいいじゃない。結構ね、クオリティ上げてね、すげえいい出来を作ったよね。別よ。あそうここなんかあ、じゃあフェイト、ステイイープ、アンリミテッドバッドワーズ、無限の悪口。で最後になんかさ、ちっちゃく英語でさ、英文みたいに書いてあるじゃん。そこにはね、英語バージョンで、だからお前友達いないんだよって書いておいた。ちょっと準備するから待って。俺さ、めっちゃ風間メッシュ演じたよな。あちゃんとさ、あの名台詞まで入れたからね、全部完璧に。いい出来だったよね。あいらんか。まさかの俺も参戦だからね。多分ね、いやもうね、この3人じゃないと見分けれない、誰が誰の役やってるか。俺がいろんな役やりすぎて誰やってるのか分かんなくなる。服も変えてないしね。だって俺工藤にさ、吉田その先は地獄だぞって言われるから、図書館の前で。あれはやばくなかった？俺行きたくなかったんだもん。俺も出てたよ。しかもさ、ここあるじゃん。ここでさ、やってるの見えるじゃん。絶望的なのが分かるんだよね。しかもさ、話してるさ、あの人さ、うんこっち見たじゃん。震えるわ。
あやばいなっつっておじちゃんクレイジーナイトだよ。俺もうあの時逃げようかなと思ったもん。地獄だったあれは。あ本当にその先は地獄だと思った。近づいたらないよ触れるかな。ちゃんとラストスターダストもつけたもんな音楽。そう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 。ラストスターダストつけたし、あれだからちゃんとあれエミヤまで流れるから詠唱するから俺ちゃんと。あったそれぞれカーテンみたいなやつ。カーテンみたいな。あ、これか。それもっと下。これかなそれ青いやつ。待って、今ちょっとダウンロードして。おじさんにフライパン渡してっていい？あ今度あるからさ、うフライパンと菜箸かも。全部一緒にしとく。醤油とあとボンベ。置いてくね、星さんセット。いや、一緒にダウンロードした方がいいかなと思ったけど。できたな。豆腐やるか。やる豆腐入れるよ。ちょっと待ってね、準備しとくから。見えにくいな。あ、やべ、汁が出てる。おぶれ。わおわお。なんとかなった。大丈夫一瞬マジで行くのかなって手動。うわーまさかよ何回やるような気がする俺多分今度ねここで自動したら多分こう逃げるんじゃなくてこんなんが入る穴はまるようわーっつってミニ中ドンしたね。もううわーで笑っちゃうんだけど。やばい、もうなんか入れ物なくなったからこれ一個ずつ入れて食べるしかなくなってきた。それがあるいけるまだああ、ギリギリある。まだいけるソーセージある。ソーセージもあるから。ああ、そうだ。もしか菜箸。ミニ菜箸1号は使おう。最後に消えた。1本あれば十分だよ。マジあれはね最悪の思い出ですよあの野郎のせいであ、じゃあこれはね、あの事件知ったやつが見たら笑うからね。俺ら災難かわいそうマジであのね、なんだっけ、俺が自分の役と風間メッシュの役。お前かまめしちゃってんのそういうやるよ。だって星が演じきれないもん。恨みがある俺じゃないといけない。俺が自分と風間メッシュだから後半戦も俺だけの一人芝居なんだよ。で石村役と工藤役と慎吾役が星野。他役なかったよね。悲劇だあと勝峰だ。勝峰も星野。悪いだがこの場で俺が一番正しいっつって。はい、音楽最大。倉さんに渡してた方がいいかもしれない。私はちょっと今ジムスで使う。大丈夫。悪いやつやわ勝峰悪いわやっとこの図書館の前にたどり着いたか。あいつ遅れてきやがってあいつ悠々と歩いてきやがったよあれは完全にあいつのせいでマジであいつのせいだからまあステイエイブを見てくれ。マジあいつのせいだ感じる。バリだけ。
家でちゃんとここ完成でこだわったからな。ただただ完成度高いやついや最後風見して熱いじゃん。でもただただ完成度高いやつだからなんですステイエイブだからお前友達いないんだよ。けど完成度高い俺のやる